Kamusta! Maya です。お久しぶりです。1ヶ月ぶりのビサイ語の講座ですね。お元気でしたか？ Kamusta po kayo? 今回のレッスンはとっても簡単でよく使われているビサイ語の副詞です。今回のキーワードはgamayです。gamayは前には形容詞として教えたことがあるんですよ。覚えてますか？形容詞としての意味は小さいです。small のことです。で、今回は副詞としての意味と使い方を教えたいなと思っています。では、始めましょう。まずはいつものように単語の紹介からいきたいと思います。では始めます。guapa と guapo です。guapa というのは綺麗だという意味です。女の人の顔が綺麗です。いいですか？ guapa です。で、guapo は男の人の顔が綺麗だという意味です。かっこいいという意味ですね。で、guapa は女の人の顔を説明するときに、describe するときに使える、綺麗のことなんですけど、guapo は顔だけじゃなくて、物とか景色とか場所とか動物とかにも使います。いいですか？ guapa は女限定。guapo は男だけじゃなくて、物とかいろいろ使いますね。はい、次は、nindot です。nindot です。nindot というのは、guapo と大体同じ意味なんですよ。nindot は物が綺麗、場所が綺麗、景色が綺麗だという意味です。綺麗のことですね。同じ意味なんですけど、顔には使えないです。いいですか？わかりますか？はい、次は mahal です。mahal っていうのは高いのことです。物が高いっていう意味なんです。はい、次は lami は美味しいのことです。lami です。はい、次はさっき紹介しましたが、gamay ですね。gamayは小さいのことです。で、次はlingaw というのは楽しいのことです。楽しいlingaw です。いいですか？はい。あと2枚ですね。はい。lisod というのは難しい、大変のことです。lisod です。はい。最後はtugnaw は寒いのことです。はい。もう一回発音をしましょう。guapa guapo nindot mahal lami gamay lingaw lisod 最後tugnaw です。はい、以上です。よくわかりましたか？続きまして、gamayの副詞の付き方、置き方について今から教えたいなと思ってます。では始めましょう。はい。ちょっと暑いですね。暑いってことは前に多分教えてません教えてないかなです。暑いはビサイ語ではイニットのことです。タガログ語と一緒なんですよ。イニットですね。ちょっと暑い。日本語になるとちょっとが先に来るんですけど、ビサイ語では最後に来ます。いいですか？最後に来ます。形容詞の後に来ます。はい、ちょっと暑い。ビサイ語ではイニットgamayです。いいですか？簡単ですね。イニットgamay。ちょっと暑いのことです。はい。で、もう一個はちょっと綺麗はビサイ語ではguapa gamayですね。女の人の顔はちょっと綺麗だという意味です。で、かっこいい、ちょっとかっこいいというのは、guapo gamayです。あとは、景色が綺麗とかの綺麗はnindot gamayです。簡単ですね。では、文の方に行きたいと思っています。では、今から私が作った例文を紹介すると思うので、一緒に読みながら勉強しましょう。始めましょう。はい。会話式にしました。A の人、tugnaw sa Japan karon? Tugnaw sa Japan karon? Tugnaw sa Japan karon? Tugnaw sa Japan karon というのは、日本語にすると、今、日本では寒いですかのことです。tugnaw は寒い、さは助詞のでですね。
で、ジャパンは日本のことで、カロンは今です。Tugnaw sa Japan karon? Tugnaw sa Japan karon? 今は日本では寒いですかのことです。で、B の人の答えは Tugnaw gamay, Tugnaw gamay. Tugnaw は寒い、gamay はちょっとです。Tugnaw gamay というのはちょっと寒いという意味です。もう一回読みますよ。はい。A. Tugnaw sa Japan karon? Tugnaw sa Japan karon? B. Tugnaw gamay です。いいですか？ Tugnaw gamay です。はい、次は A の人。Kamusta ang party? Kamusta ang party? Kamusta の意味は元気ですかって意味もあるし、ここの場合はどうですか？どうですかって意味もあります。どうですか？で、これは過去のことなので、どうでしたかですね。Kamusta ang party? パーティーはどうでしたか？Lingaw? Lingaw? 楽しかった？ Lingaw です。Kamusta ang party? Lingaw ですね。で、B は Lingaw gamay? Lingaw gamay? Lingaw は楽しかったですね。で、gamay はちょっとです。Lingaw gamay というのは日本語でちょっと楽しいって意味ですね。もう一回読みますよ。はい、A. Kamusta ang party? Lingaw. Kamusta ang party? Lingaw. で、B. Lingaw gamay. Lingaw gamay. パーティーはどうでしたか？楽しかった？または現在形でもいきますよ。パーティーはどうですか？楽しい？で、B. Lingaw gamay. ちょっと楽しかった。または現在形のちょっと楽しいです。いいですか？はい。で、A。3番目の例文です。A の人。Lami akong luto. Lami akong luto. Lami は美味しいです。akong は私のです。で、luto は料理のことです。Lami akong luto. Lami akong luto. 私の料理は美味しいですか？で、B。Lami gamay. Lami gamay。ちょっと美味しいって意味です。もう一回読みます。Lami akong luto. Lami akong luto. Lami gamay. Lami gamay です。よくわかりましたか？今回のビサヤ語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスか Facebook ページか Instagram メールに送ってください。では、bye-bye po. Maraming salamat po. Paalam!